皆さんこんにちは、ともちゃんふうです。今日はですね、中国広東省の深圳市、僕が住んでる町なんですけど、にあるですね、海岸村、絵の村、絵の町と言われているダーフンツンに来ております。もうここはですね、もう町中がもうとにかく絵です。もうとにかく芸術です。すごいです。8000人の画家さんが、東京ドームのちっちゃい地エリアにバーッと住んでまして、世界の6割のフェイク、偽物じゃないですよ、偽物です、フェイクの絵をですね描いてると。で、中にはオリジナルの絵を描く人もいて、もうまさにですね、芸術の村でございます。今日そこをちょっとご紹介していきたいと思います。文字ですけど、絵も全部コピーじゃないですよ、ちゃんと描いてるんですよ。1個30元です。500円しないです、この絵が。すごいですよ、この安さ。もう叩き売りですよね。もう、はい、なんか好きなのないですかみたいな、買ってってくださいみたいな感じですよね。いいですよ。どこで使われてるかというと、例えばホテルとかレストランでだいたい1部屋1枚飾りますよね。まあちょっとした自分でね、お店持ってもそういうところの方々が買うわけですよ。そもそもこの町、1980年に香港人、香港の行商というか商人がこの村で何人かに絵描かせて売るぞ売るぞと、これが始まりだそうです。もうだから41年の歴史があるわけですね、この村自体が。でだんだんこう集まってくると、そういうことです。すごいですよ。でもう向かい側にあるこのマンションは、国から認められたお客さんが住んでいいマンションで、僕一回行ったことあるんですけど、なんか1枚150万円とかぐらいの、何千万まではね、行かないんですけど、でも1枚150万円ぐらいするを買っている人とかが住んでいまして、これは中国の国家に認められた人が住んでるんですね。面白いですよ。これ模写は、模写でニーズあるんですけど、このですね、幻想とかですね、オリジナルプリンティングは、自分で、デザインして描く絵を幻想と言いますね。自作なんですかね、これ皆さん買ってますけどね。1枚35元、3枚100元、3枚で1500円です。めちゃ安いです。ちょっとお店に1枚いかがでしょうかみたいな、そんな感じですよ。ここは額装屋さんですね。額装屋さん。この人、周永久さんは、もう、炎草と書いてますから、めちゃくちゃ成功して、有名なんですね。这个名字啊，哦，朱元九，就是这样子。这个是我那个是。是你的。这个是那个学生。学生的。这个才是我。这边开始都是我学生。这样的那个电影呢是吧？我要看看啊。撮影していいですよということなんで、入っちゃいます。ご飯食べてました。センサイファーファーラー。これは結構有名な方ですよ。ご飯食べてるんですけど、すごいですよ。これめちゃくちゃすごい。触れません。めちゃくちゃ立体感半端ないです。これちょっと映画どんなやつか見てみようかな。すごいね。これ撮影禁止とかね、どうぞ撮影撮ってくださいと。すごいですよ。这里来几年啊？30年。30年も描いてるそうです。いやもうこれ有名なわけですよ。谢谢，不好意思不好意思。すごいですよ。干してますけど。すごい。これもあれだ。シャオヨンさんの。
中国ゴッホの記録編っていうやつですねのスタジオになっています。すごいな。あのですね、テレビに出た日本テレビに出た張さんのところにたどり着きましてですね、ビデオ撮っていいかっていうのがいいよって言ってくれたんで、あ、嬉しい、シェシェ。マジでめっちゃいただいてます、張さんです。すごいですよ、これもうあのテレビに出た、まさにこの方です。世界で一番ゴッホを描いた人ということで、あの日本のドキュメンタリー作品に出たやつですね。シャオヨンさん、農村出身のシャオヨンさん、本物ゴッホ2回見てる、すごいですね。いや、ゴッホの絵をね、いやこれすごいですよ。わあ、この絵に囲まれた生活素晴らしいな。ドキュメンタリーですよ。イベントじゃない、すごい。いやいや、NHK 出た人もいるんですけどね。まあ、そこであのうちの娘の絵買ったんですけども、どっか店行っておっしゃって、どこ行ったか分かんなくなっちゃったんですよね。もうちょっと奥行ってみましょう。これ絵ですよ。すごいな、これ。はあ、結構ね、あの、写真を絵にしてくださいって頼むと、やってくれます。僕もあの、友達の日本食屋さんの出店祝いにですね、あのプレゼントをしたことあったんですけど、まあみんなで出し合ってね、いくらしたかというとやっぱり6万円ぐらいしましたね。ちょっと落ちないだったんで、やっぱり中国というのは高いですよ。高い。うわ、これかっこいい描きかけですね。そう、これもすごいな。この絵と一緒にね、すごい。これはあれですね、体験画ですね。あー、体験50元から。面白いな。あ、こういう商売も始めたんだ。50元で絵描いていいですよと。で、先生が教えてくれました。先生うまいです。あ、なんかこのウルトラマンね、そうきました。そういうのもね、撮影許可いただきました。この絵すごく面白いです。このなんか松があってシャーっていうこのですかね、崖にの上にある松みたいな、そんな表現して、なんか印象を受けてしまって、録画していい？言っちゃいました。 OK。 いや、これもすごいですよ。なんかいくらするのかな。ここなんかすごく面白いです、この画家さん。これ糸ですよ、一本一本糸、すごい。おお、これなんかシートを使って作ってるなんか芸術で、これも面白い。いくらするのかな。手がだ動作をして10倍10倍パー。おー、めんなもグイや。めんなもグイ。え、不是刚好便宜。便宜。うん。ちょ、1万5000ぐらいですよ、1枚。え、なんか違う、だーだ。1780円。1倍パー。え、これで3万円しないですよ。Yes. うわー。好好的价格。うん。おー、じゃん。おお、これ素晴らしい。紹介したいです。これ、ここですよ、ここ。ここです、皆さん。これすごいです。いいです。違うです。今日遊びに行ってしまいましてですね。いません。僕結構買ってる店があるんですけど。あ、これだ、ここだ、ここだ、ヤオミンの店。ここヤオミン。これ僕の友達なんです。ヤオミンの店。今日開いてないんです。あー。ヤオミンのママしかいません。あー、ヤオミン自体ブザヤ。いつもここにいるんですけどね。上海新地过来，但是上海新地我又是不能过来。今天来的话他不在。啊，私の友達ここで書いてくれてる。下来休息一下嘛，我们过几天就过节日了，怕忙的话就先去玩一下。啊，这样啊，看看ですね。自画像。何枚も買ってるんですよ。これヤオさんの
先生の学校ですね。このですね、村に8000人のうち300人が画家として認められてましてですね、まあ、ヤオさんはまだ画家じゃなくて研修生ですね。いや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 、でも描いてますね。そうですね、あのヤオさんに会いませんでしたけど、ヤンさんはもともと道端で描いてたんですよ。でも警察から道端で描いちゃダメだって言われて、でここにちょっと店借りてですね始めたみたいですね。まあ本当に一歩ずつの、まあまだまだレベルがなかなか認められてない人ですね。この中国の芸術展で3回入賞すると画家さんって認められるそうなんで、まだ彼は認められてないのかな。お、取ってくれた。お、これは確かにリーハイですね。おー、这个很好。おお、ああ、こういう感じや。おお、なるほどなるほどなるほど。路地裏の画風。これがもうまさに絵画、ザ絵画なんですよ。ね、もうですね、まさにゴッホを描きますね。これも、これぞダルンツーな感じです。素晴らしい。こういうのはちっちゃな。路地もですね、もう路地好きなんですけど、もう絵で溢れてます。壁も絵です。どこもかしこも絵。どこも絵。すごい。これよりこう街自体が美術館みたいな感じですよね。ね。いやー楽しいです。こんな細いと道もこんな感じです。すごくいいですよね。携帯ケースのカバーかな。ここは全然芸術ないですけど、こういうところもある。こういうところもあります、はい、すごいところに来ました。なんかチベット文化みたいな、そんなすごいですよ。ここなんか匂いもすごいですけどね。なんか仏教とかブッダとかそんな美術すごくないですか。個性的ね。まあ、なぜか孫悟空でお酒も飲めます。なぜかわかりません。ちょっとイケメンがもあったりして、そしてジブリですよ。もうめちゃくちゃです。で上もあるよということで上も行くと、あ、上こんな感じ。いいじゃないですか。これめちゃくちゃいいですね。あ、そういうことね。ここでお茶をどうぞと。それも大体カップルが来ますよね。そりゃそうです。僕なんかも全然お呼びじゃないですよ。おー、このね、昔の瓦がすごくいい感じです。はー、ここね、お茶ね、飲むわけですよ。なんかいい雰囲気じゃないですか。こんなね、どこもあって。とにかく街がおしゃれ。ここはですね、画廊です。画廊でいろんな画家さんの、おこれはね、便箋作品とかが売ってて、なおかつコーヒーが飲めます。そういうちょっとおしゃれな感じでね、お客さんいっぱいですよ。なんか本、ここ2階上がれないんですよね。だいたいこの場所がない。場所がこれカップすごいいいやん。おしゃれ、1個買って帰りたいなこれ。コーヒー飲みたい。ね、こういう感じです。お客さんと思って違いました。お店の人でした、はい、コーヒーいただきます。で、カップも1個90円で売ってくれるそうです。ちょっと迷ってます、どうしようかな。雑然とした中でもあるのがいいですよ。最高です、
猫ちゃん。コーヒー来た。猫ちゃん、これ本物ですよ。置物じゃないです。猫ちゃん、こっち向いてくれます。お、来た。シェイシェイ。おー、美味しそう。こうしなく、こうでなくちゃ休日じゃないですよ。いただきます。猫ちゃんってようやく顔を上げてくれました。ちょっと失礼してもらいましょう。あ、こんな感じです。もう全然もう全然興味ない。もう眠たいの。かまってくれるなみたいな、そんな感じで目線が全然こっち向きませんから、ね。まあ、こんな感じです。ゆっくり緩やかな緩やかな日曜日を送ってます。こんな感じです。はい、そうですね、ニコちゃん。もうこのダーフィンツンといえばもう観光客がいっぱいですけど、僕も何回も絵を描いに来てますのでですね、非常に楽しいですし、絵に興味がないと全く面白くないです。まあでもここ深圳に来たらですね、一度は来てみるべきんじゃないかなというぐらい、はい、いい街です。はい、また来たいと思います。リアンさんに向かって、はい、第2回リアンさんの神戸来たね。そうね、猫ちゃんね、そういうことです。そうらしいです。また見てください。チャンネル登録お願いします。